さあ準備は OK。 やってからネモロレント対板橋ザンギフ、いってみましょう。ましたね。はい、すいません。お互いに嫌なところを、はい、押し付けられる瞬間があるんですよ、はい、なので結構いい勝負なんじゃないかなと思います。そうですね、お互いのいい部分、好きな間合いも違うと。そうなんですよね、いうところですが、さあうまくヒット確認をしているのはネモロレント。さあ目の前にいる、小技をガードしてからすかさずスクリーンは板さん、それから来るがきっちり落とす。さあスイミング、うわー、かなり引っ張っての投げ、スティンガーからダイヤシも入っている。さあ、さあイタザンが来るぞ。でも小技からミスはなく、パートリオットスイーパーまで。さあ補正はかかっているが、体力を減らすには十分。さあここからのイタザンの一発、うわーと1回のダブラリも許さない。うまいですね、やっぱり対空の精度とかも非常に高くて、常に動きながら相手のところを見てる証拠なんですよね、はい、ああいう。そうですよね。さあこういう何気ないプレーに、さあ凄さが見える。さあしかし板さんが来たぞ。さあおっと、上からジャンプ大パンチが刺さったが、このスクリューには押し置き、おっと危なかった。スライディングはついてきずだが、ガードしてスクリューは板さん。さあ板さんのゲージが4つ、ナイススクリュー、目の前吸い込んだ。これ置き攻めできるから結構強いんですよね、 EX グリューは。さあ体力差は北山リードだが、この入れ替えはでかい。入れ替えてめくっている。さあこのウルコン追撃、パートリオットスイーパー。さあ補正は微妙にあるが、減らせるか、減らしきれはしない。北山がのしのし歩いてくる、削りきる、めこんでるとアタック。俺の削りダメージ非常にでかいんでね、あのぐらい体力差、はい、体力差というか体力減らされちゃうと、もう正直ちょっとしんどいですね。いやー、しかしネモロレント、かなり劣勢からザンギに対して逆転をすると。そうですね、かなり切れた動きが。彼ね、最近違うゲームやってたと思うんですよ、はい、ただその違うゲームでもこのゲームに参考にできるところあるんで、あそういうところもうまく活かしてるのかもしれないですね。いろんなゲームから学ぶところがある。さあしかしこのネモの中盤体育、あの後ろからロッドを出すあれを潰してますね、板田さん。ジャンプ、垂直ジャンプ大パンで潰してましたね。はい、さあスクリーンも入って、さあ星は 1-0 ネモというスタートになったが、板橋ザンギエフはまだまだやる気、目の前。さあしかしこの着地を狙っている、セービングも引っ掛けて、またネモが追いかける、そんな展開となったが、そこもきっちり垂直飛びを落としているネモロレント。おっと、下から懐潜り込んできた。ザンギで前ダッシュっていうね、はい、結構ね姿勢低くなったりするんですよ、あの技。そうですよね、うまくナイフかわしましたね。さあそして板澤選手がかなり嬉しそうにニヤニヤしてましたね。そう、この人すごい表情に出るんで、はい、ぜひともね、右上のそのワイプの方にも、むしろザンギさんの方が表情すごい出やすいんで。そうですね、ネモ選手というよりはこの板澤選手の表情。おっと頭突きを狙っている、危ない、画面端上からかぶせて、ここはきっちり、しかし逆角にした。 EXAR レイドから痛いぞ、後ろからバチン、まだスタンはない。さすがのザンギフ。あれね、めちゃくちゃだ。嗅覚でね、結構いつも当てるんですけど、はい、まあ、まだちょっと序盤ということで相手のリズムをつかめてなかったので。そうですね、鼻の先、はい、そう、あの EX くるくる回すやつに、はい、みんなね、吸い込まれるようにあそこで前に歩いてることが多いんで、あれ当たってしまうとウルトラコンボが入りますからね。さあこれで板さんが返して1対1となった。さあ7試合選手で行われるこの仲良し対決、格付け戦。そう、膝からのアトミックからまだ攻めは続く。さあ再三上からの攻めを見せるが、さあネモはまだ落とす、落とす、さあ落としますね。ただやっぱ欲しい。イクスパトリーからネクリが通る。いい入れ替え。さあ入れ替えての、今度はまっすぐジャンプ大パンチ、対空しっかり落としますね。でも落としててもやっぱりちょっと画面端に徐々に追い詰められてしまうので、はい、そこでやっぱり一回切り替えちゃったのがでかいですね。そうですね、あとここもスティンガーガード後にスクリュー、落ちてきたロレントを捉えていた。
さあ何度落としても上からやってくる板山のこの上からの攻めだが、うまく投げるな。でもさあゲージがマックス近い両者、さあ火力は上がり始めている。ミスバトリーから追撃をするのでも、さあここでねじ込み。さあ赤セビを経由してアトミック、この後の状況もいい。おっきち仕込んだズンスキー。ネモの表情はどうだ。イタザンはニヤニヤしている。ザンギさんの方が表情すごいですよね。もうなんか、はい、試合中にすごいうなずいてますもん。かなり嬉しそうでしたね今。さあしかしあのヘッドは狙いすましていた。今のうまかったですね。でも相当スタンチ高いですからね。おおうまい、うますぎる状況判断。さあパトリオットサークルでまさかの拾いを見せたネモロレント、その引き出しはまだ増えているのか。さあしかしこのラウンドはネモ優勢。対空は全て落としている。おっと歩きスクリューもダメ。見事に封じ込めた。これで2対1。今のは最後冷静でしたね。いや相当割り切って上から来てましたが全部落としたと。全部落としましたね。さあ、徳田さん、このザンギエフのこのゲームのプレッシャー、はい、まあ、なんと表現したらいいんですかね。かなりのものがありますよね。もう本当に壁が迫ってくる感じですよね。壁が迫ってくる。どうにかしてその壁を一回乗り越えないといけないんですよ、はい、どんどん押し潰されちゃうんで。相当見てる以上にプレッシャー本人は感じてますよね。うまいですよね、だから切り返すのが、はい、さあ、全くブレずに折れずにこの板山の残技を返し続けるネモロレント。さあここは仕込みの EX バニー、そしてもつれるとこれがある。スクリューから目の前にいるが、イクスクリューはうまく打撃からのパトリオットサークル。さあまだ届かないが、さあここで終盤になる。うわー吸い込んできた。これはどう、アトミックマスター板山が歯を見せる。これは逃げるんだ。さあスマッシュ顔で水を一口飲んだのでも、さあもう板山がこの2ラウンド目からニヤニヤしている。乗ってきてる証拠か。さあめこんでる谷はきっちりスクリュー。さあ投げ返すのでも、上から大パンイエスティンガーからエアレイド、危険の攻め。さあバックスでもきっちりフォローして、このスクリューもフォローする。もう一丁きたー。板山の顔が溶けている。さあこっから画面端が続く。通常投げ一つから、うわー上、うまい今の落としたのはうまい。さあスティンガーゲダンだったが、最後はダブラリ対空。これが板橋ザンギエフ。今さっき根本さんも2回目のそこを食らった瞬間、はい、やっぱり苦笑いしてましたね。してましたね。さあこれで2対2。うえー危ない。そっからですね、しっかりダブラリでダウン奪って置き攻め。そっか膝から。さあ相当これは板さん調子に乗っている。根本の心中はいかに。さあここもバーニーガードからのスクリュー。ノリノリになってきた板橋ザンギエフ。でも仕切り直して行きたいところか。ローからのバニー。さあ時野さん、ちょっと流れが変わってきましたか。これね、あのザンギエフのプレッシャーをやっぱかけられ続けちゃうと、はい、この 7先っていう長期戦で、はい、ずっと集中するのってすごい難しいと思うんですよ。そうですよね。ちょっとね、その集中がちょっと切れてきてるのかなっていう気がするんで、この時間帯ちょっとネモは苦しいですよね。一回引き締め直したいですよね。さあネモとしてはここは一つラウンドを返したいが、依然イタさんのゲージは4つ。ここできた。アトミックから楽しい時間。あおさあうまく生還。ネモはまだ終わらない。イスエッパトリーから大石、ウルコはまだ使わない。スティンガーから、さあ展開を早くした。
む音、きっちり垂直も落とす。ここからあるのがネモ。ああ出た。これです。引き逃げパトリー。これね、なんか当たっちゃうんですよね。ガラナエリコン補正は薄い。しかもあの距離って、はい、ちょっといつもより近いんですよ。だからやっぱり来ないんじゃないかなっていうので動いちゃうんですよね。そうですね、かなり今めり込んで当たってましたからね。あれはね、遠かったっすよね。あれ、あ、近かったっすよね。やっぱり食らうとグツッときますか。いや、なんでなんでこんなところでやってんのっていう感じ、はい、さあ、気持ちの乗ったいい一撃だった、うん、今のはでかかったっすね。ネモロレントが見せた非奥義 EX パトリ生手、うん、さあ、板さんはまたのしのし歩いてくるが、さあ、ダブラリ対空から吸いに来た。さあ、3の3 3つ目の祖国からの、しかし枝だが、ここは危ない距離、ドケンは使っていた。イスパトリーから、ここ使う。さあ、ウルコンを使っていく。さあ、知事には至らないが、また削りがあるんでね、ロレントは。そうですね、あ、まだだな、この体力差の、しかし伊佐さんのゲージが4つ近い。これはネモとしてはそうですね、溜まっちゃいますね。ゲージが溜まる前に勝負を決めたい。うわー、ここで決めた。ネモさん今一安心って感じで大きく息を吹きましたね、はい、吸いましたね。これで 3-2 ですか。これで 3-2 ですね。ネモロレントが流れに押し潰されるかというところ、うん、よく持ち直しましたね、今のカウント持ち直しましたね、さすがのメンタル。さあ、イタザンが一気に行くかと思われた回しまくりモード、それを跳ねのけた。さあ、ネモの集中力は最後まで持つか。さあ、危ない危ない。さあ、どうする。セミグ前に出るのはネモ。さあ、目の前バニシングスカリから投げる、上からイースパに仕込んだったか。最後はバニ削り、しっかりセービングアタックで取られたところを無敵技で切り返したのは、はい、ダンクさん上手かったですね。さすがですね、最後の削り判断もきっちり。さあ、ネモは前に出る。さあ、ここもバックステにはきっちり。ネモさんも負けじと画面端。さあ、ネモのチャンスになるが、うわー、ここでスプリン食らっちゃうとね、画面位置入れ替えられちゃうんですよ。ですよね。おっと、しかしあえて入れ替えず通常投げで入れ替えたブレマスターから、危ない危ない、どうまで景色を狙うダブルアップ。これにはイタさんも5万いいっすか。今のは深かったな。いやー、タクシーハンドトラップでしたね。やっぱそこでゲージ使っちゃうと、はい、ちょっとね、倒しきれるか分からなかったっていうのがあって、だったら、はい、頭突きいくぞ、投げと頭突きのタクネ、その後のタクネ、うん、逃げるネモを捉えた判断、良かったですね。さあ、してやったりは板橋ザンギエフ。さあ、ここもスカッシュアトミック、危ない時間が続く、うん、今度は下段刻んでのスクリュー。さあ、これは板さん楽しくなっているぞ、歩きスクリュー。どうするでも何を思うか、吸われてしまった。さあ、小刻みにうなずくのは板橋ザンギエフ。この勝ち方をするとね、ゲージもたまるんですよ、はい、そうですよね、投げで決めると、そうするとこのラウンドだいぶ優勢にザンギエフ側決められるので。さあ、板さんが遠距離では無理をしないか、少しペースが変わった。目の前再三食らっていた投げは抜ける。さあ、スクリューを回している。ネモのお仕置きが入って、さあ、危険な距離。さあ、ちょっと板さんが冷静に立ち回り始めましたかね。いやー、しかし気を抜くとこれだ。そんなことはなかった。そんなことはない。そしてすかさずねじ込みに来た。これね、画面運ぶんですよね。で、こっからまた画面を入れ替え、今度はここに、あ、うまくめくってた。 EX が当たった当たったさあ、でもしっかりして体力が逆転した。どうする、板さんが歩いてくるぞ。うまい、わー、きっちり落とす。ここに来てもその集中力はさすが、ネモロレント。
上はキチュー、ガードスクリューか、ガードスクリュー通ってますね。から下から崩してゼロドロー、ローキックできっちりフォロー。いやー、打撃と投げのバランス配分が絶妙。これで4対3、飯田さん優勢。ついにザンギさんが優勢になる。あーっと、追っている。シーソーが崩れて屈伸を始めたぞ。板橋ザンギエフ、精神攻撃も忘れない。スイミングアタック狙っていた。アトミックが入る。うわー、逆タックにした。これがでも EXRA のここできたぞ。よく落とすな、あそこ。あれ落とすんだ。さあ、しかしスクリュー入って、うわー、マイステーアルティメットアトミックバスター。すべてを台無しにする。完全に読み切っていた。読みかなり冴えてますね。今の爆捨てじゃないとソココはできないんじゃないですかね。ですよね。トレント結構いろんな逃げる手段あるんですけど、はい、爆捨てを1点で読んだザンギさん、さすがでしたね。さすがの板さん。さあ、らしさが出ている。出た。うおお、先ほども見せたこの動き、デモはさらに進化しているか。さあ、板さんのゲージが待つ。来る。ウルコンは使わず。さあ、展開重視のアトミックからの透かし下段はやや早かったか。目の前にいる。おお、できない。うまく寝込んでるかで逃げていた。さあ、パトリオットスイーパーで体力が逆転。でも踏ん張りたいところ。星は4対37試合選手。これはさあどうする。一発があるか。まだ一発は怖いですよね。これどこで回すか。板橋ザンギエフ上から、今度はジャンプ中キック。いろいろね、ザンギエフ対空強いんですけど、はい、ネモさんも大パンと中継うまく使い分けて違ってますよね。やはり引きつけるタイミングは変わるんですかね。さあ、めこんでるタックでファーストヒット。でも上とうまくセービングアタックに合わせている。あ、さあここもきっちりと逃げる。ロレットを捕まえず、今度は打撃。これフィオリッシュ溜まってるぞ。さあ、スタリッチが溜まっている。危ない。どうする。ガードしてきっちり刺して、今度は打撃か。あー、引きつけた。危ない。ほら、どうする。でもまだ押し返す。あー、カチャッと捕まえたのは板橋ザンギエフ。通常投げ手堅かったっすね。最後手堅いですね。最後は画面端はもう打撃にこだわった感じでしたね。そうでしたね。やっぱり先ほど投げ投げ投げでかなりピアがかかってたので、はい、ここは打撃だろうということで。さあ、これで3連勝して5対3にしたのは板橋ザンギエフ。ここは根本さん止めたいですね、はい。さあ、根本としては苦しくなった。この格付け戦、板さんがシーソーゲームを崩して流れを手にして3連勝。上はそれでも落とす。ネモロレント。さあ、このウルトーのアーケード全国1位をぶっちぎり続けた男、そのやり込みがこのロレントを支えることはできるか。うえー、今誤食した。上から来るか。ダブラリー、おお、逃げたか。ダークタイク早い。メモといえばこれ。さあ、いやー、時藤さん、根本としては苦しい時間ですが、そうですね、ここは本当に取りたいですね、この試合は。さあ、きっちりコンボミスはない。じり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 と行きたい。さあ、板ザンとしても無理はせずというところ。だが、さあ、こういう細かい動きの反撃、これ大事ですよね。この試合に関しては、あーっと、あー、巻き込まれた。これがね、完璧ですね。さっき落とせなかったっていうのをどこか、ネモさんの、おーっと、さあ、うまくパトリオットスイーパー。さあ、得意のコンボに持ち込んで、きっちりと連勝の流れを止めたネモロレント。今の試合はほぼ完璧にネモさんの、そうですね、相手に対する対応が決まった形なんですが、
まあ、ここに対してザンギさんがまたどうかぶせていくのか。そうなんですよね。しかしさあ今回のルールはですね、デュースがございませんので7試合先に到達した方が勝利です。さあおっと入れ替わったところスクリューを回していた板橋ザンギフ。あ上からこれはね結構ね起きてますよね。かなりノイズになってますよね。さあここは前に出るスティンガーからの攻め、おっとダブラに引っ掛ける。さあジャクジャクからおっとネムの猛攻。さあスティンガースティンガーと回して上、危ない。さあ小技でしのいで、さあどうする、前に出たところにもきっちり状況判断。上は落とさず、うわあこのスクリーンこれねゲージもたまります。ゲージもマックスになった。おデルタで逃げる。おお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 キーとなる試合なんで、ここ、はい、すごいでかかったと思います。さあ星は5対4という大事な勝負どころ、目の前。さあ板さんのゲージがマックスなのは、これがねそう、さあ上がねかなりね難しいんですよ。他の技に対応するタイミングで出すとちょっとジャンプ台パンを潰しづらくなっちゃうんで。そうなんですよね、かなりノイズになってますよね。うわーセービングごと投げてみせる。ゼロドット上からあえてのオーバーキル。さあ削りに行くのではなく一番痛いやつ。さあどうなるか、これに勝利すれば板山にリーチが点灯する。これデュースがないとリーチ相当重要ですからね。ですね。さあリーチがない、時田さんおっしゃる通りデュースがなければリーチは相当なプレッシャーになる。4ゲージだ、4ゲージ。ザンギが襲いかかる。やばいすぎ、今の歩きは投げのプレッシャーをうまく生かしましたね。板橋ザンギ最後は下段。あの歩きはね、歩きましたねザンギさん、はい、ギリギリまで歩いて投げのプレッシャーかけて、さあ投げ怖がらせての打撃、この表情。はい、ネモはこの表情。さあ星は6対4となった、仲良し対決。ネモ対イタザン、そこはバックステリー追いついた形。ネモが前に出る、わあこれさあここでもスクリーンを回しているイタザン。どうするか、そうそう、これをね落とそうとしてるとたまにそのジャンプ台パン食らっちゃってるんで通っちゃってますよね飛びが。このジャンプ攻撃を何にするかでも読み合いが発生しているが、あーと頭突きは入ったか、楽しみだ。これはベコンデルタスクリュー様、うわっとちょっと迷ったか。ゲージが誰によって固まるか結構違うんで、今のは迷った可能性ありますね。はい、煽りだったのかもしれません。煽りだったんですか。これでリチャーやってる、意思表示。板さんが仲良しゆえに屈伸するか。さあメコンデルタで引きに行ったのはでも、うわっさあ目の前ワンテンポを待ったところをスクリューで吸い込む。さあここもセービングアタックには引っかからない。刻む目の前、さあ下段から、さあどうするか、またもや4ゲージだ板橋ザンギーフ。これはさあこの仲良しネモにとどめを刺しに行くのか、ネモは残れるか。タイトロープダンサーとなって、これねちょっとずつ画面端が近づいてきてるんで、はい、まあ、どっかでアクション受けますよね。あーっと刻んだところ、さあ板さんの口が小刻みに動いている。おーで楽しいところ、うわきた4ゲージではなく祖国に連れていくのか、まだ足りない、ま、ゲージがあれ地獄、最後はローキックからのバリー。勝ったのは
板橋ザンギフ、お見事、時戸さんありがとうございました。